皆さんこんにちは。あいにくの大雨です。今日はどこに行くかというと、札幌へ行きます。初めて釧路空港から初めて丘珠空港に降ります。今回のホテルは JR タワーホテル日光です。札幌市民の憧れの的です。GoTo 様々ですね。こんな大雨で無事に到着するんでしょうか。それでは行ってきます。
長は今村、副操縦士は村山、私は客室を担当いたします佐藤でございます。また本日気流の影響で揺れることが予想されます。シートベルトもしっかりとお締めください。皆様、まもなく離陸いたします。シートベルトをもう一度おしめください。またお膝の上のお子様をしっかりとお抱きください。シートベルト着用のサインが消えましたが、皆様の安全のため、座席にお着きの際には常にシートベルトをしてください。まもなく巡航高度 4900m、最速の時速 400km で移動いたします。小倉南空港着陸時刻は1時10分頃を予定しております。ご搭乗のお客様にお詫び申し上げます。当便機長の今村でございます。当機丘珠上空にてこの時間まで天候調査を実施しておりましたが、現状かなり悪い状況がこの先も続くことが見込まれるため、大変単調な思いではございますが、目的地を新千歳空港に変更いたすことに決定いたしました。ただいまのところ新千歳空港着陸は40分頃見込んでおりますが、千歳空港周辺の混雑状況によりまして多少前後することもございます。本日は皆様の大切なご旅行、またお仕事などご利用いただいたにもかかわらず、目的地に着陸できないことを心苦しく思うところでございますが、何分天候のことでございます。どうかご容赦いただきましたら幸いでございます。本日のご搭乗誠にありがとうございます。
皆様、ただいま新千歳空港に着陸いたしました。シートベルト着用のサインが消えるまで、シートベルトはそのままお締めください。まもなく駐機場に到着いたします。飛行機が完全に停止し、シートベルト着用のサインが消えるまで、シートベルトはそのままお締めください。これより先はバスにて皆様を到着ロビーまでご案内いたします。今後の不安定ことにつきましては、地上係員よりご案内いたします。改めまして、本日は皆様ご予定がある中、ご迷惑をおかけしておりますことをお詫びいたします。